风中岭平台到了，大轮斗山登顶成功。美味しい。大家好，我们今天来到台北小西斗环状步道，这一次的行程是要走森林木栈步道，攀登大轮头山，接着从自然步道下山。好 ，Let's go。よし、行こうか。また降りる。哦，风中岭平台到了。そうだね。そうだよ、鷹だよ、これ。嗯，好，开始走山喽。哦，跑起来哟！跑起来！哇，一直走，一直走。ここ休憩所あるね。ちょっと寄ってみようか。これは、松鼠平台。ほら、松鼠あるじゃん、そう。見た？これ松鼠でしょ？だから松鼠平台。でも、松鼠いないね。そうだよ、もうすぐだよ。本当だよ、转个弯就到了啦。
あ、また登るんだ。よく登ってるね。多分前の階段登ったらね、着いたよ。うん。うん。多分ここ登ったらね、もうすぐ着くよ。お、もう階段ないじゃん。ああ、もうすぐだよ、やっぱり。ここに書いてあるよ。大轮头森林步道。右。大轮头山快到喽！快到喽！哦，大轮头山到了。山顶成功。上脚点在哪里？大轮头山到了。大轮头山登顶成功。ここいいじゃんね。ここで昼ご飯食べよう。うん。わあ、いいね。これでいい？うん、オッケー。哇，いいよ。美味しい？でも左に曲がる。そう。大丈夫だよ。こっちから行ったら間違いない。